皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回も eFootball2024、 今回は4月18日のアップデートで能力変更を通常まとめやりましたが、こちらを経て過去に登場した FP よりも実は今通常の方が強いよという選手を紹介していきたいと思います。過去の FP 持っている方はね、ぜひ乗り換えご検討ください。こんな感じでマイアップデート、通常変化はもちろん過去に登場した FP と比べてどうなのか、そんなところもまとめているので、ぜひご興味ある方はチャンネル登録高評価よろしくお願いします。以前アップしたこちらの動画は概要欄にリンク貼っておくので、まだ見てない方はぜひこちらもご確認ください。さあ、まずは守備的サイドバック持ちのヘールトルイダ選手、皆さんはご存知でしょうか。結構タッパのある守備的サイドバックですね。こちらの選手は過去の FP でいうとハイライトと週刊 FP が出てるんですけど、今回は週刊 FP こんな感じ。これがお任せ育成ですね。まあ、スピードをかなり振っているので、そこをしっかりと寄せるとこんな感じでできますね。特に守備面やスピード、瞬発、スタミナなんかを強化でき、スキルも追加できるから、週刊 FP スキル大量に持ってるんですけど、そちらも追加できるし、かつ週刊 FP はインナーラップなんですよね。まあ、そのプレイスタイルの好みにもよってしっかりと乗り換えてもいいんじゃないですかね。言うまでもないですが、指名契約は乗り換えなくて OK。 さあ、続いてはレバークーゼン組ですね。パラシオス選手、まあ、C 固定なので、まあ、もし使うのであればしっかりと乗り換えてほしいなという感じで紹介します。パラシオスは過去週刊 FP で一度出てますね。まあ、その能力と比較するとこんな感じ。まあ、しっかりとパスや守備面の強化はされているし、スピードなんかも上がってるね。しっかりと寄せた育成するとこんな感じになります。かなりプラスの項目たくさん作ることができ、もちろんスキル追加もできますが、週刊 FP はスキルがちょっと違いますね。インターセプトなんかは持っていましたが、まあ、一応今回のものにつけられなくはないので、乗り換え検討してもいいんじゃないですかね。一応波がですね、大きいから普通になっているので、 C 固定なら普通の方がマシなんじゃないかなって気もします。さあ、続いての紹介はアイバントニーですね。昔はイバントニーと言われていましたが、少し前に名前アップデートが入ってアイバンになりました。で、彼もいろんなタイプ出てるんですけど、一番総合値の低い週刊 FP ですね。こちらのバージョンと比べるとしっかり乗り換えていいくらいになってるかな。プレイスタイルがボックスストライカーとターゲットマンで若干違うので、そこだけ注意。寄せてあげるとこんな感じ。少しマイナスの部分も大きく、ディフェンスなんかはね、がっつりと下がってる代わりに、キック力7上がり、スタミナ4上がりなど、しっかりと要所は高くなり、あとはプレースキックが地味に上手くなってる。かつスキル追加もできることを考えたら乗り換えてもいいんじゃないでしょうか。続いての紹介はレバークーゼンから右サイドバックのフリンポン。今回のアップデートでかなり強化の入った選手の一人ですね。彼もしっかり強化され、過去の FP より強くなってます。過去の FP こんな感じでたくさん出ているんですけど、今回紹介したいのは週刊 FP の2枚ですね。まずはこちら、スーパーサブを持っていたチャンピオンズリーグ版ですね。契約も1年経過していることを考えると乗り換えてそろそろいいんじゃないですかね。お任せ状態でもこんな感じで、しっかり寄せてあげればこんな感じ。スピード、瞬発、しっかり足元系も強化できるし、スタミナも上がってるね。まあ、スーパーサブついてるとはいえ、今回のものにスーパーサブも一応つけることはできるし、左サイドバック開けたり、さらなるスキル追加なんかも考えたら乗り換えていいんじゃないでしょうか。ただスーパーサブのないバージョン、こちらの週刊 FP もし契約更新を考えるなら乗り換えてもいいですが、まあこれだったら寄せてもそこまで魅力ないかな。そして続いての紹介、レアルからカマビンガの紹介。カマビンガ過去にいろいろ出てるんですけど、今回紹介したいのはハイライト系かな。まずはこちらのクラブセレクションをご覧ください。適性は変わりなくって感じですね。スキルは若干変わっているので、闘争心とかがね追加されているようです。その辺も記載しておくのでチェックしてください。お任せ育成の状態でこの差ですよ。セットプレー系や決定力なんかは下がっていますが、全体的にクオリティ高く、特にスピード、瞬発、フィジカル面でしっかり強化されてますよね。この差であればこのバージョンからは乗り換えていいんじゃないでしょうか。さらにカマビンガって過去にいろいろクラブセレクション何種類が出てるんですけど、こちらのバージョンは左サイドバックが薄い適性だったこともあり、現在は左サイドバック本適性になってる分、こちらも乗り換えて良さそうだよね。傾向は先ほどのものに似ています。セットプレー系や決定力なんかは下がった代わりに、スピード、守備面、フィジカル、ジャンプなんかが上がってます。こちらもスキルちょっと違うので記載しておきます。やっぱり闘争心の追加も大きいね。さらにクラブセレクションまだまだあるんですけど、こちらのバージョン、こちらのハイライトは左サイドバック、そもそも薄い適性すらないので左サイドバックを開けることすらできません。そこも考慮して左サイドバックで使いたいのであれば今通常を使う方がいい。能力傾向は結構似てて、こちらも決定力、セットプレー、キック力が下がる代わりに守備面やスピード、瞬発、フィジカル、ジャンプなんかが上がってます。こちらも闘争心のスキル追加もされてるし、結構普通に乗り換えて良さそう。さらにダービーガチャのもの、
これも傾向に似てますね。こちらも左サイドバック薄い適性がないので、そもそも本適性をつけることができません。しっかりとその辺加味したら乗り換えでいいでしょう。傾向は過去版と結構似てるね。そして実はですね、守備的サイドバックの週刊 FP のバージョンがあったと思うんですけど、まあ、適性こそ同じですが、これも乗り換えていいかもしんないね、場合によっては。まあ、特にこちらも決定力、セットプレー、ヘディングの数値が10以上下がっている代わりに、スピード、スタミナ、しっかりとこの辺は上がっていて、パスも強化されてるよね。例えばちょっとだけ寄せてあげるとこんな感じでできます。ディフェンスセンス7下がりはちょっと痛いけど、逆にスピード、瞬発、ジャンプ、スタミナ、この辺を強化でき、さらにスキル追加もできること、拡張性含めればもしかしたら今回の方がいいかも。まあ、プレイスタイルがちょっと違うし、特に守備的サイドバックという強みはあったんですが、私持ってましたが契約切れたと思うんで、そろそろ乗り換え検討ぐらいでいいんじゃないですかね。そして同じくレアルからチュアメニ紹介。今回のアップデートでセンターバックの本適性をもらうことができたので、まあ、そこは大きな部分。例えば過去バージョンはセンターバックの本適性もなく CMF 登録なので、センターバックチュアメニはできないんだよね。お任せ育成の状態では足元パス、この辺はだいぶ下がりましたが、逆にディフェンス面とフィジカル面がかなり強化されて、能力も寄せてあげたらまあいい勝負はするけど、能力自体もし中盤で使うならまあそのままでもいいかもね。プレイスタイルもボックス2ボックスとアンカーで違うので、まあその辺好みも分かれそうだし、まあセンターバックでも使いたいのであれば乗り換えぐらいになるかなっていうところ。その辺に関してはフランスパックとか、特に登録が CMF のものからは乗り換えて、まあ、DMF は一応センターバックも本適性を開けることできるし、能力もだいぶ強いから、その辺の登録の違いで乗り換えるか検討ぐらいになるかな。そして今回のアップデートでかなり強化入ったのが、同じくレアルからベリンガム。こちらもね、割と乗り換えていいタイプがあるんですよ。例えばこのクラブセレクション、登録によって変わって、まあ、できる範囲なんかもちょっと違うんですけど、寄せてあげるとこんな感じ。特に得点力がかなり増しているので、高めの位置とかで使いたいなら実はハイライトよりも通常の方が良かったりするかもしれません。プレイスタイルもちょっと違うので、まあ、その辺もお好みで。あとはまあ過去のバージョン、この習慣使ってる方はもうなかなかいないと思いますが、もちろんこのバージョンよりもしっかり強く、人によってはこのバージョン代表版も乗り換えていいかもしれないね。オフェンスセンスがすごく伸びているし、まあ、逆に守備面はかなり下がっていますが、まあ、攻撃性能だけなら別に守備面はそんなにいらないと思うんで、まあ、ワンチャン乗り換えていいかなと思っています。あとはセンターフォワードベリンガムとか、そんなことも一応叶いますね。さあ今回のアップデート、レアルの選手がかなり強化されているので、最後もレアルからヴィニシウスですね。こちら少し前にセンターフォワードも本適性空きましたが、さらに今回能力も伸びています。特に昔のバージョンのクラブセレクション寄せてあげるとこんな感じ。センターフォワードも本適性空き、そこにポジトレを割く必要もなくなり、あとはドリブル面とかキック力、瞬発なんかをしっかり上げることもできます。まあ、守備数値とかね、だいぶ下がりましたけど、まあ、大事なところは今回の方が強そうだね。かつ今回アウトスピンキックも追加になっているんで、特別強化しっかりとしてあげればアウトスピンの枠を開けることもできます。そんなところもいいね。あとは同じくダービーガチャ、こちらも適正センターフォワード ST も含め、起用の幅がかなり広がっていますし、スキルのアウトスピンキックも含め、能力の方も足元やグランダーパス、キック力、瞬発、大事なところはしっかりプラスにできてるし、まあ、下がったところは守備面、空中戦部分かなり下がっているところも多いですが、必要なところはしっかり上げられている分、今回に乗り換えていいんじゃないかなと思ってます。ということで今回過去に登場した FP よりもしっかり通常の方が強くなっているような選手を紹介してみました。特に最近復帰された方は過去の FP しっかりとチェックし、特に過去動画なんかも参考に乗り換えを検討してみてはいかがでしょうか。よくよく見ると通常の方が強かったっていう選手かなり過去にもいると思うんで、過去動画も見てください。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。今回は以上です。ではまた次の動画で。